どこ行くねん。ガラクタ城行くやろ。どこ行くねん。あれそれ銀行や。ガラクタ城ってどこ？ちょっと皆さん前回で見てください。ガラクタ城に行けないっていうくだり前回もありました。もうここ言わんとこ。記憶リセットされてる。ガラクタ城に行かれへん、また。もう透明人参さんこっち来て教えてあげて。あ、ガラクタ城あった。ああじゃないねん。もうずっとガラクタ城書いてるやろ、地図に。